どうも皆さんこんにちは、こんばんは、リュウです。今回もデッキ紹介やっていきたいと思います。さあ今回はですね、ヒカ天使サイバーエンジェル、お帰りなさい。いや本当に待ってました。僕たちはあなたをね待ってましたよ、サイバープチエンジェルさん。今回のリミット改定、10月の28日のリミット改定によって、サイバープチエンジェルがリミット1ということで、今まではリミット2にぶち込まれてましたんで、このダケニとね、機械天使の儀式と併用できず、本当に機械天使、なんだろうな、もう使い物にならんくらい、ぶち殺されてたんですよ。なんですけど、このサイバープチエンジェルが、リミット1になったことによって、一応実質、まあ、規制緩和と。実質ね、リミット1が規制緩和って意味わかんないんだけど、規制緩和ということになりましてですね。で、今回はこのプチエンジェルが帰ってきてくれた、まあ、お帰りなさいという意味を込めて機械天使デッキやっていきたいなと思います。で、さらに強化されている部分がありまして、スキル。儀式の使い手というスキルですね。この儀式の使い手というスキルが強化されてまして、戦力補充って皆さん、スキル覚えてますかね。あんな感じで、ライフポイントが1000減るごとに、自分の手札、1枚をデッキに戻して、儀式モンスターか、儀式魔法をどっちかランダムで、どっちかは確定します。儀式モンスターなのか、儀式魔法なのか、どっちかを選んで、で、手札に加えると、いうことができるんで、これかなりね、このね何が相性がいいかと、やっぱコツサイトね、その、機械天使って結局、その、分断とか波紋とかそういう、なんかその、攻撃反応系の罠とかに弱いんですよ。結局。だから、そういうのを除去しつつ、なんか手札のいらないカード、例えばね、もうなんか被ってる、召喚器被ってるリチュアとか、サイバープチエンジェルどっちかいらねえってなったら、戻して、で、儀式モンスターか儀式魔法に変えれると。まあ、結局、高攻撃なんで、機械天使っていうのは、もうだって先行プレミなんで、高攻取んないと始まらんっていうのはあるんですけど、高攻取ったらめっちゃ強いでしょ。コツサイでなんかバック除去してなんか、手札安定させて、イダテン弁天する。で、イダテン弁天して、で、ダキに持ってきて、で、なんか相手のなんか調子乗った呼吸トスとか、ネオスとかをなんかひたすらぶっ飛ばして、で、ワンキルするっていうね、イダテンで3700となんか、2000かなんかにして、2600かなんかにして、殴ると。これがね、やっぱり機械停止なんですよね。殺意に満ち溢れている。早速、もうくっちゃべてても仕方ないんで、やっていきましょう。デュエル。スタンバイ。嬉しいね、アスカさんで使えるんですよ。機械天使がアスカさんで使えるって、こんなに嬉しいことないよ。こんなに嬉しいことない。なんて日だなんて日だ。もう28日、今現在28日なんですけど、もうリミットが、もう緩和されてすぐ使ってます。私嬉しすぎて、いや、やっぱ今まではね、レベルコピーとかいうね、レベルコピーとか呼吸とした処しましょう、呼吸とさダキルで処しましょう、なんかレベルコピーとかいうクソみたいなスキルを使ってね、やんないといけなかったんですよ。機械天使っていうのは儀式の使い手アスカさんで機械天使が使える、こんなに素晴らしい日はない、こんなに素晴らしい日はない。ドロー、コサイ強い強いコズミックサイクロン発動、ほらてめえのバックは除去してやるぜ。分断、残念でしたね。そしてリチュアチェインを攻撃表で召喚し、リチュアチェインの効果発動、イダテンいるしゃ強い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 強すぎ。精霊の祝福を発動、精霊の祝福の効果によってイダテンを特殊召喚するために弁天をリリース、これがいわゆるイダテン弁天ムーブ。皆さん、第何回の決心か忘れましたが、これが横行しましてね、それで規制されたんですよ。このイダテン弁天ムーブが打たすぎて、イダテンの効果、そして弁天の効果も発動、弁天の効果チェーンに、この効果によってデッキより光属性天使属モンスター1体を手札に加えることができるぜ。これは弁天でいいな、弁天持ってきて、リチュアとリリースしよう、そっちもいいんだけど、そして、機械天使の儀式を手札に加え、そしてそのまま俺は手札より私はマジックカード発動、機械天使の儀式、さあフィールド上のイダテンと手札の弁天をリリースし現れなさい機械天使ダッキーに調子乗ってるコキートスを処しなさい。さあお前が選択して、お前が墓地のくれ、そしてイダテンの効果、さらに弁天の効果も発動、これがダッキーにイダテン弁天ムーブ、
アレイスター、なるほど、どうぞどうぞ、ご自由にどうぞ。アレイスター、ついー呼吸破壊効果で破壊されたらしいですね、その人強いですね。強い強い、機械天使強すぎー。さあお相手の方、武藤由里さんでよろしくお願いします。デュエル3倍、小手さえ2枚はちょっと微妙だな。まあいいや、小手さえがね、一応のその高校だったら、これ専攻だったらマジでやばいんですけど、地獄なんですけど、まあ、高校やったらまあって感じですよね。ちょっと小手さえ3はやりすぎ感もちょっと若干あるんですけども、まあそうは言っても高校でめっちゃ強く出たいんでね。はいはい、なるほど。でそのだから、キスの時を見て、あ、その時光る、まあ、一応これはこうするしかなくて、でこうでしょ、これがめっちゃ強いんですよね今までは。まあまあ一度の決勝 OK で、墓地からなんか、墓地からかな、ベータ出てくるみたいなね。でこれで1000ライフを私は払いましたよね。今私は今1000ライフを払いました。そうすると、何が起きるかっていうと、儀式の使い手という最強のスキルが発動できまして、で、手札を1枚なんかデッキに戻すと、儀式魔法か儀式モンスターをランダムで手札に加えると、これはだから戻すんですよ、こうして。で儀式魔法を選択すると絶対儀式魔法来るから、で、ここでイダデンペンテンすると、まずはイダテンを特殊召喚するために弁天を入れるし、これがね、2017年度だっけな、2017年度デュエルリンクスリーク語大賞イダテン弁天ムーブイダテンの効果、さらに弁天の効果もチェンジして発動、弁天の効果によって光属性転移速モンスターを1体手札に加える。そこで帰ってきた、帰ってきたウルトラマンバリの帰ってきたサイバープチェンジェルを手札に加え、そして儀式魔法、ですね、これはですね、ちょっと待ってくださいね。なるほど、なるほど。これもこっちでいいかな。絶対の方がいいか。絶対の方がいいか。絶対の方がいいか。機械手帳の儀式で、待って、ちょっと待って、考えろ。ちょっと久しぶりすぎてわからん。これでいいのか。でもサイバープチェンジェル持ってくればいいんだもんな。サイバープチェンジェルで、なんか持ってくればいいから、イタテンかなんかを。こうして、で、ですね、ちょっと待ってください。難しいな。いや、めっちゃ、久しぶりすぎてちょっと回したとわからん。サイバープチェンジェルで、イダテン持ってくるんですよ。で、機械天使の儀式の効果発動する。で、ダキリの効果でどっちか送るから、だからモンスターは、1体になるんですよね。どっちか1体になるから、ダキリ、サイバーエンジェルダキリを特殊召喚するために、プチと手札のイダテンリリースすると、37 と、26になるんだよな。あれちょっと待ってくれ。ちょっと待って、久しぶりすぎて、あれ、これ合ってる。イダテンリリースからのダキにすると3700と2600やから、貫通で死ぬよな、あいつ。合ってるよな、貫通で死ぬよな。あれあれ俺合ってるこれ。やべえ、超久しぶりすぎて、プレイングが分かんねえ。俺これ合ってんだろうか。ダキニを、特殊召喚していきますよ。3700と26だもんな。いけるいける、大丈夫だ大丈夫だ大丈夫だ。ちょっとごめんなさいごめんなさいごめんなさい、ちょっと分かんない、久しぶりすぎてちょっと分かんない、回し方分かんなくなってるわ。サイバーエンジェルダキニを特殊召喚来なさい。いいわけだ、いいわけですね。プルプルしたい。そしてダキニの効果発動、さらにイダテンの効果も発動。さあお前が自分自身で墓地に送れ、自分自身の手によってお前がお前のモンスターを墓地に送れ。熱いバトルくらえ、対戦ありがとうございました。いやー、ちょガチで忘れてる。さあお相手の方、闇遊戯君よろしくお願いします。デュエルスタンバイ、デュエル、デュエルだ、デュエルだ。あ、強い、なんだこれ、ブラックマジャン、お、なんだこれ、あれか、あ、マジカライズ、なるほどな。あ、やべ、芝刈りマジカライズ決められる、これやばい。ジムナイトラズリー、なるほど、ジムナイトラズリーでアブラマジカシュー。お、うまい、お、うまい、うまい、うまい、遊戯王うまい、遊戯王うまいな、おい、マジカライズフュージョン。おい、おい、なんだこれ、何が出てくんだ。魔法使いクインテッドはまだ出せないぞ。沼地とバスターブレイダー、え、
ウマチとバスタブレイダー、魚影うっそうっそ、ちょっと待って、リッチはで、あ、なるほど、イダテイダテはできるのか、イダテイダテできる、イダテイダテにしてもできないんだよな、イダテイダテできる、できないわちょっと待って、ちょ、待って、ちょ、待って、やばい、やばい、こうしてこうか、こうちょっと待ってくださいね、ちょっと待ってくださいね、これどうするのか、こうしてで3枚やから、今やっても3枚無効にされる、で3枚無効ってやばいな、3枚無効やばいな、でもこれさ永遠にさ相手なんかやってくんねえかな、これワンチャン、これなんかなんか変なカードセットみたいな、あー無理か、ドローでリチュアが来る、でリチュアのでリチュア4枚か、4枚なのテルさちょっと待ってくださいね、ちょっとお待ちください、少々お待ちください、あ、でもスキルを発動して儀式をすればいいの、4枚しとるのか、あ、でも待ってください、ですよ、でリチュアチェーン召喚して、まあ、これはとりあえずこれで、あ、弁天は来る、なるほど、弁天は来る、これ弁天は来ていただく、いただいてからのでこうしてで、儀式に変換していくが、していくが、していくが、手が4枚がある。ちょっと待ってくださいね。これ、あれ、俺多分全部止められるよな、これ。一応やるか。儀式の使い手、発動。サイバーエンジェル、打点を戻して儀式持ってきまーす。ちょっとなんか、どっか、どれか1個通してくれないかな。ちょっと、どれか1個通してくれる？精霊の祝福発動。精霊の祝福の効果によって、打点弁天したいな。ちょっと待って。あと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 、で落ち着こう落ち着こう、せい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 落ち着こう、で機械天使の儀式発動、落ち着こう、一回一回落ち着こう、パラディンさん、パラディンさん、ちょっと一回落ち着いて、一回落ち着こう、一旦ちょっと落ち着こう、はい、で、機械天使の絶対儀式発動ちょっと待ってよ、無理だよ、なんだよこいつ、ふざけんなよ、こいつクソゲーかよ、クソゲーかよ、熱い、はい、ブロック